友の家を出たのはもう夕暮れであった。秋の初めのことでまだ浴衣を着ていたが海の方から吹いてくる風はさすがに肌寒い。少し雨模様の日で空には一面に灰色の雲が覆い広がって星の光も見えない なんとなく憂鬱なゆうべだ。辺りにともしがぽつりぽつりと見えそめて人の顔などがもうはっきりとは分からずものの色がすべて黄色くなる頃であった。とものうちというのは芝の正原橋のそばであるので。豊岡町の私の家